成した三匹地掛けを作ります。まずは、竿、磯竿の方に一糸を全部通して、先端に輪っかを作ります。八の字結びですね。こういうふうに一個折り返して、ここを一回くるっとひねります。でひねったところに一糸を通します。そうするとこう八の字に、こういうふうに八の字になってますので、これをぎゅーっと締め込みますと、こういうふうに輪っかが、できます。で、ここに仕掛け、ここに、サビキ仕掛けに外し口とかっていうのが書いてますので、ここにあるサルカンをスナップスイベルがあるので、ここを開けてこの輪っかを通します。で、またこのスイベルを締めて、あとはこれを引っ張るだけです。で、全部出たら一番下のところにカゴをつけますので、このサルカンの部分をこう開けて、これタグがついている場合はタグ邪魔なんでタグを切ります。で、このスナップのところにこうつけて、でこれまた閉じます。これで、サビキ仕掛け、これで出来上がりです。